ャンネル登録、高評価、お願いします。コメントもお待ちしてます。築55年の古民家を購入。完全セルフリノベーションでどこまでやれるのかの記録動画。
はい、
チャンネル登録、グッドボタンよろしくね。最後までご視聴いただきありがとうございました。家勝手遊び場作ろうプロジェクトは皆様の温かい支援と夢と希望とちょっとの努力と遊び心でできています。